皆さんごきげんよう、上川香織です。ヤフー知恵袋を見ていたら下記の質問がありました。今回はこちらの質問にお答えしたいと思います。それでは早速行ってみましょう。質問1、 iPhone で位置情報を常にオンにしているアプリを位置情報をオフにしたいとき、わざわざ設定でオフにしないで簡単に変更する方法はありませんか？距離や歩数で稼ぐポイ活を始めたのですが、バッテリーの消費が早く、移動しないときは位置情報をオフにしたいと思いました。ショートカット的な何かがあれば教えてください。2023年3月26日、ということなんですが、個別のアプリごとのショートカットというのは無理と思うんです。一番簡単な方法は、前回の動画で説明した通り、停止リを使えるようにして、停止リ、位置情報をオフと iPhone に向かって喋るだけでオフにできます。ただこの時、Siri からも警告メッセージが来ますが、位置情報をオフにするのは大変危険です。あるいはサファリでプレフスルートプライバシー&パスロケーションを開くショートカットを作成して、そのショートカットを実行すればオフにできます。ただやはり危険ですねそれよりも、今はアプリ個別ごとに設定できますので、常にオンではなく使用中のみにすれば解決するのではないかと思います。まあお試しくださいませませ以上です。